台風の日にパチンコホールが混雑する、その驚きの理由を見ていきましょう。気圧の低下によって木材が救出すると、パチンコの盤面がほんの少し膨張することが分かっています。その結果、わずかな釘の傾斜抵抗の変化が弾の挙動に影響を及ぼすようになります。ホール側はこのような気圧変化による影響を計算に入れて設定を調整しているものの、長時間の出玉率に変化が起きる可能性は否めません。なお台風時は危険を伴うため、こうした噂に流されず安全な屋内で過ごすことが賢明です。